Mina-san, こんにちは。watashi no namae wa Nikita desu. 私の名前はイリナゾです。私たちは火山に住んでいます。Kazan wa omoshiroi tokoro ga takusan arimasuが、今日はカマロ劇場について紹介したいと思います。カマロ劇場は1906年にできました。1986年に新しい劇場の建物ができて、次の年に開かれました。劇場ではタタールスタンのプログラムが行われます。例えば、タタール人の有名な作曲家はサリフ・サイダシャブです。サリフ・サイダシャフはクラシック音楽を作りました。劇では彼が作った音楽がよく使われています。劇場の屋根は青いです。空みたいです。街の真ん中にあるので、とても便利です。バスがカマロ劇場までたくさんあります。それから年中無休です。チケットはカマロ劇場で買えます。400ルブルぐらいです。皆さん、カマロ劇場にぜひ来てみてください。